美味しいお店っていうのは皆さんがそれぞれ決めていただければいいんですけど、楽しいお店っていうのはあまりないなかなと思って、まあ、お客さんと一緒にこちらも楽しむような感じでやっております。イタリアンとかフレンチのお店でシェフの気まぐれサラダっていうのがあるんですけども、毎回頼むのが違うっていう意味で、まあ、おざなりってつけて注文していただいてから冷蔵庫開けて何乗せようかなという考えでやってますね。作ってる方もお客様も飽きってありますので、やっぱ飽きてもらわないようにどんどん全く違うものを出したり、こちらも勉強してこういうのがサラダに合うんじゃないかっていうのをちょっと模索しながら、やりがいにもつながってるのでとても面白いですね。日本酒を入れてアルコールを飛ばして白だしを入れてしゃぶしゃぶしていただくんですけど、やっぱり驚いてもらいたい、で楽しんでもらいたい、お客様も一緒になってスマホで動画を撮ったり撮影したりっていうのはしますので、すごい賑やかになりますね。日本酒が多く入っていることで肉質も柔らかくなりますし、豚の臭みも取りますし、白だしを入れてますので香りも強くなりますので、とても美味しく食べていただけるとは思います。美味しく食べてもらうにはもちろんなんですけど、付加価値として驚いてもらって、こういう料理があるんだっていうのを知っていただければいいなとは思ってます。締めでラーメンを食べたいっていうお客様がいましたので、とは言っても普通のラーメンはまあ作りたくないなと、面白く楽しくっていう意味でドエスラーメンっていうただただ辛いラーメンを作ってみたところ、辛いもの好きの方がまあたくさん頼んでいただいて、でこちらとしてもまあ5辛ぐらいまでしか出ないと思ってましたので、まさか10辛以上注文されるとは思いませんでしたのでね、まあ辛いので頑張って食べてもらいたいとしか言いようがないんですね。まあ、その辺は個人個人で楽しんでいただければいいなと思っています。とにかく楽しんでもらいたいと、笑って帰っていただきたいなとは思ってますね。驚く部分、まあ、それも一つの、まあ、味の一つとして、もっともっと地元に楽しんでもらえるようなお店作りをしたいなとは思ってます。